いいね。焼けていった。バッチリや。沸いた。沸いたね。第2弾味噌汁が味噌汁熱いかな。めっちゃ熱いと思う。いや、持っていいけた。けた。入れるぜ。うわ足りる？俺の足りるやあ、ぴったり。うわ焼けたぜおお、びっくりした。いいね。味噌汁。お好きなタイミングでどうぞ。食べようか。めっちゃいい匂いしてる。うまい。麺はうまい。やばいねこれ。これはうまい。タカのこのフライパン大正解やな。大正解。ウインナーもうまいな。牛肉どうする？フライパンでするか両方しようか。そうしようか。まあメインやなあれは。うん、ね、ちょっと鶏肉食いながら時間潰し。少人数でできる飯って気にせんでいいからいいよね。なあ大概美味しくなるよ。そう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 。みんなおったらなんかあれ食べたいこれ食べたいとかめんどくさい。おいしい。煮込み料理みたい。グツグツいってるな。だからそんだけ水分出てんやろ。なあいや美味しそう。煮込みや。そうそう、次あたりベーコンいく。ベーコンいこうか。ブロックさすがに切るやんな。切る切る切るやんな。でフォークで食べれるような感どれぐらいの大きさにする？前の時結構細かく切ったやん。じ。あのサイズにするか、もうさっきのソーセージサイズにする。ああ半分を細く切る。細かく切って半分を豪快にいく。すんげえ感じや。いいな。醤油いく？めっちゃいい匂いするで。うまみやな。火力が強くなってめっちゃ強いねんけど。いいな。もうこれはええんちゃう？ボタン押しの木のボタン押しの。あ、竹がうまい。復活してきた。あ、これか。
大丈夫。あ、危ね燃えてる。危ね穴開くやん。危なかった今。